皆さんこんにちは、たまきです。前回の動画でポップアートがどういう風に今までのアートと違って革命的だったのかということについて話したんですけど、今回の動画では世界的にもう一番有名と言われているアンディ・ウォーホルについて話していきたいと思います。ではよろしくお願いします。でですね、アンディ・ウォーホルさんは両親と共にヨーロッパからアメリカのニューヨークに移民してきまして、以前の動画で紹介したようにアンディ・ウォーホルももともと広告のデザインとかをしてまして、聞いたことあるかもしれないんですけど、グラマーっていう雑誌でそういうイラストレーションの仕事をしたりしてました。でその作品をみんなが、おアンディ・ウォーホルのイラストすごくないっていう風に思い始めて、それを美術館に展示することからそういうポップアートの存在が認知されるようになって、さらにアンディ・ウォーホルもどんどん有名になっていきました。彼の作品を理解する上で皆さんに理解してほしい3つのカルチャー、文化があります。でまず1つ目がポップカルチャーです。前回の動画でも紹介したんですけど、彼はみんなが知ってる見たことのある物体をアートに取り組もうとしたわけです。でその中で彼の一番有名な作品とも言われているこのカンカンをモチーフとした作品は皆さんどこかで見たことあるんじゃないかと思うんですけど、彼は実際にこのカンカンを20年間ぐらい毎日毎日食べていたそうです。で2つ目にカウンターカルチャーです。カウンターカルチャーって何かっていうと、今までに存在している文化に反対するっていう若者の文化のことを指します。彼は常に新しい文化をアートの中で追い求めていたわけです。で3つ目にセレブリティカルチャーです。まあ、セレブリティっていうと日本ではお金持ちみたいに聞こえるかと思うんですけど、英語では有名人のことを指します。で以前言ったようにラジオがどんどんテレビに移行してきてですね、この時代にも野球選手が乗ったカードとかがアメリカでもすごい流行ってたりしてたみたいなんですけど、そういう風にテレビの登場によって有名人と呼ばれる人が登場してきたわけですね。で彼はその有名人と呼ばれる人を題材とした作品をたくさん作りました。彼の代表的な作風は2つありまして、まず1つ目がシルクスクリーンプリンティングって言って、まあ、簡単に言ったら印刷なんですけど、その印刷の技術を用いまして、今まではこういう風に丁寧にね1つずつ作品を仕上げてきているアーティストが多い中で、まあ日本でいう浮世絵みたいなものだと思うんですけど、こうねもう1個この型を作ったら何枚でも作れるぞっていう風に大量生産が可能であるようにして、その中でいろんな色を変えたりして作品を作ってたわけです。こういう風に大量生産することによってアンディ・ウォーホルはアート作品をどんどん商品として扱うようになったっていうのも特徴で、彼はとてもねお金儲けに焦点を当てていたっていうのも特徴でもあります。後に彼は本を出したんですけれども、その本の中で、お金稼ぎをすることこそが一番のアートだっていうふうに話してるんですけど、そういうふうに、お金儲けに走っていた、それこそがポップアートなんですけれども、そういうふうな活動をしていたアンディ・ウォーホルは恨みを買うことも多々ありまして、実際に一緒の自分のスタジオに行き来していたアーティストに殺されかけたこともあります。でその人はですね、彼は私の人生をもうすごい支配してたって言ってたんですね。まあ真相はねそれぞれの主張がありますから、どっちが悪いとかどっちが悪いとかいうことはできないんですけれども、そういう風にね人から恨まれたりすることもあったみたいです。でですね、もう一つは肖像画です。で皆さん意外だと思うんですけど、皆さんが知らないであろう事実、アンディ・ウォーホルはですねゲイでですね、しかもねその時アメリカではゲイであることが違法とされていたんですね。ゲイであったこともあって、まあ普通のアンディ・ウォーホルの自分の肖像画もあるんですけど、そういう風にちょっとドラッグクイーンみたいな感じで女の人みたいにメイクしたような自分をアートにしたようなものもたくさんあります。アンディ・ウォーホルに私の作品を作ってほしいっていう風に有名人から依頼を受けるようになったんですね。なのでそこでまあいろんなセレブリティの人から依頼を受けて多額のお金を稼いだんですね。こういう風にどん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 有名になったアンディ・ウォーホルは世界でも一番有名なアーティストと呼ばれるようになりまして、なんと彼の一番高値がついた作品は100億以上で取引されるほど、もう本当にねすごい偉大なアーティストになったわけです。そういう風に
彼は結構ね、マリリン・モンローの作品であったりとか、有名人に焦点を置いて作品を作ってたんですけど、先ほど言ったようにゲイとして、人生を送ってた彼なんですけれども、その自分のアイデンティティを作品として取り上げることもあってですね、このレディース&ジェントルメンっていう作品では、黒人の方であったりとか、ラテンアメリカから来たようなちょっと肌の色が少し暗めの人たちの、 LGBTQ に属している人たちのモデルを使って作品を作ったりして、そういうゲイのアイデンティティを表現することにも努めたりしていました。ですがこの作品にはいろいろ賛否両論があってですね、このモデルの人たちは全然有名ではない人だったので、その作品が展示された当時っていうのは身元がわからない状態だったんですけど、アンディ・ウォーホルはその作品をもう何千万円とかで売ってる中で、そのモデルさんたちはまあゲイとして暮らしていて身元を明かせない状態だったので、そのモデルとなった人たちは本当にね、生きるのが苦しいぐらいお金がなかったようなので、そういう部分で批判もあったみたいです。ですが最後死ぬ前にはすごいカトリックの信者みたいだったんですけど、そういう宗教画的なことも残していたみたいで、まあ彼自身がゲイであったことから自分がそういう、 こう宗教を信じてるということはあんまり公表してなかったんですけど、そういう作品も最後に残したりしているみたいです。次の動画では皆さん見たことあるであろうキース・ヘリングについて、ご紹介していきたいと思います。ではありがとうございました。